夜の三家富永太郎「地は形なくむなしくして闇和田の主にあり神の冷水の主を覆いたりき創世記闇の死を今満ちて開明の夜ともなれば火口の万象祖が外星を失し,し解体の喜びに酔いしれて」 心おののき混沌の母の胸へと記入する。生外の肌白き一樹は、とぼそもる赤きとぼしに照らされて、いかつく張った大枝も、金属製のはずえもろとも、母体の汚物、まだ拭われぬ、緑子の獅子の姿を自演する。かかるニコげのごとき夜は、コスモスという、 白びの虚紋を破り日光の重圧に化石の痛く味わいつつある若者らにも母親の乳房ぐる幼年のしじなる陰賄の皮膚感覚を取り戻し豪所なる和田の主より汲み取れるほの黒き祈り心をしたたらす御身ビロードの刻意せる夜 匂い油に潤える御身聖なる夜涙する我が宋の愛子を御身の胸に産むるを許したまえ。